まだ一月とちょっとぐらいなんですけれども、あと今日を含めて4日で展示そのものが終わるんですね。で、箱の世界、この関連の企画といたしまして、オープンした直後から同時にこのザ・お弁当講座という講座がスタートしたんですけれども、今日はその一つの締めくくりになります。皆さんいろんな方に参加していただいて、小さなお弁当、これはそれぞれに作っていただきました。それとその後でですね、今この目の前に見えている大きな日の丸の地球儀なんですけれども、真ん中に入っているのはこの大きなお弁当、それと脇に僕のすぐ右手、それから奥にもありますが、この大きなおむすびを2つ、こういう作品を作るイベントもいたしました。これも外のさまざまな方に手伝っていただいて出来上がったものです。で、こうしたこのお弁当講座をですね、実際に、プランして、でご指導いただいた今日は真島先生に、おいでいただいて、最後にこの、箱の世界にまつわる話、それからお弁当にまつわる話を、伺いたいと思っております。今日それでですね、基本的には真島先生のレクチャーということで、真島先生にお願いするんですが、時々もし難しい言葉が出てきたりしたようでしたら、私の方で言葉を挟んで、分かりやすくしてみたいとは思います。あまり邪魔しないようにしたいと思うんですけど、申し遅れましたが、現代美術ギャラリーで、ここのワークショップの担当をよくしております黒沢と申します。よろしくお願いします。で、本当は先にするんですけれども、後から、紹介いたします。真島良一さんです。それでは早速なんですけれども、まずこの箱の展覧会というこの関連で、一つ、お弁当という言葉を思いついたりしたわけなんですね。で、その箱の話のあたりから始めていただいたらいいかと思うんですけれども、今回真島先生の作品は実は皆さんもここに来られる過程で見てきたと思うんですが、真ん中のピラミッドの部屋にお米が置いてありました。で、そのお米の結構踏みづらいお米なんですけれども、その部屋を通り抜けたところに、鳥がいっぱいいた箱がたくさん並んでたと思うんですけれども、ナショナルバードという作品でしたね。皆さんそれを見てご覧になったかと思うんですが、それだけでもなんだということですね、真島先生の今まで のどういった作品を作りになってたのかというようなことも、スライド交えて解説していただきたいと思います。で、ちなみにこの部屋の入り口にあったネオンがパチパチしている作品というかもうオブジェが置いてありますけれども、中に光っている作品がみんなの真島ちゃん弁当シリーズという、真島市のですねお弁当シリーズの作品なんですね。で、それだけ見てると鳥とお弁当しか作らないのかという誤解も招いてしまうかと思うんで、今日はどういった作品をずっとお作りになっているのかという、この辺から話が始まったら分かりやすくなるかと思います。それではお願いします。じゃあよろしくお願いします。真島です。僕がなぜボックスアートっていうのを始めたかっていうと、僕はちょっと長い間アメリカの方にいたんですけど、帰ってきた時に飛行機のとこからこう島が見えたんですね。それがもう海に囲まれた島なわけです、日本は。で、それ一つがもう箱に見えちゃったっていうか、箱のような感じだなって思ったんですね。そこから日本について他の国に比べてやけに箱とか包装紙が目立つんですね。で、これはもしかすると日本の文化じゃないかなと思って、じゃあその中に何か入れたらっていうのはもちろん昔から箱庭とかいろいろあるんですけれども、家の中でも床の間っていう立派な箱が昔から伝統的にあったんですね。あれは全く無目的な、全くなんていうか空間的には機能しない空間なんだけど、それが昔の家屋には大変必要だったと。それをやっぱり非常に意識して、はじめ箱っていうものに目をつけて、箱の中に自分の思いだとか、感情とか思いとか、それから今っていうものとか、そういうものを入れるようになったんです。そして日本の文化としてもう一つ顕著なのは、何でもコンパクトに箱化してしまうと。例えばテレビにしろ、
例えばアトランティスタにしよう、だんだん小さくなってウォークマンになってきて、何でも小さくコンパクトにするっていうのは日本の一つの優れた文化の一つだと。じゃあお弁当はどうかっていうと、やはりそうなんですね。非常に優れた文化だと感じたんです。そこで僕は、お弁当にも目をつけ、ボックスアートにも目をつけ、そうですね、1980年ぐらいからずっと、箱にはかなりこだわって仕事をしています。じゃあ早速ですから、もういきなり僕の箱を中心に、もう全く今日は僕中心に見ていただきます。それではですね、スライドを投影していって順次、いい加減なことをしゃべります。最初のこの作品は、対話する扉のシリーズといいまして、小さな箱なんですけれども、これは開きます。それでこれは今どこにあるかというと、舞台美術家のですね、瀬野カッパさんという方がいらっしゃるんですけど、そのトイレに今この箱はあります。それでキャプションがついてまして、この箱を絶対開けるなと書いてあります。さて、もしこの箱を開けたらですね、音がするようになってます。音が出ます。オルゴールで音が出ます。したがって瀬野さんの家でトイレに入った人がこの箱を開けたか開けないのっていうのは外で分かるようになってます。じゃあちょっと次のスライド行ってみましょう。これが開けた状態ですね。これがトイレにある作品です。そしてタイトルは対話する扉となってます。で、オルゴールのちょっとした木っていうかネジが、これどうやってやるの、ここのところに見えると思うんですけど、これをねじっといてこの蓋をしておけば、おのずと開けた人は誰だかバレてしまうという作品で、ちょっとタッチションのとこですね。これは一番緊張する場面であり、リラックスする場面でもあるので、対話する扉にはぴったりだろうと。で、またこれがトイレに来てるっていうのが実にいいと思ってます。これは買った人 の優れた才覚だと思ってます。じゃあ次いきます。同じく対話する扉のシリーズで、これは実際の扉のサイズの大きさです。そしてこれをですね、取っ手で開けます。見る人は開けるんですね。じゃあ次行ってください。開けたらこういう状態になってます。で、これはですね、ジェフ・ベックというギタリストがいるんですけども、それのギターがバンバン鳴るようになってます。開けた途端にものすごい大きな音がします。そして上の時計がありますけど、これがアンペアが狂った時計でありまして、いきなりぐるぐる回り出します。まあこれは側面も見えるようになってまして、鏡で受けて側面が見えるようになってまして、いわゆる開けた人はその中をこう、なんていうかな、その中に入っちゃうっていうか、驚いちゃうっていうか、そういう対話する扉です。じゃあ次言います。これも同じシリーズなんですけど、だいたい1982年ぐらいのシリーズだと思うんですけれども、これも対話する扉で、じゃあ開けてみましょう。開けるとですね、これはですね、当時流行ってた坂本龍一さんのですね、コンピューターサウンドが入ってます。そしてですね、この顔の部分ありますね、顔は、この部分ですけど、ここは大きな辞書のような本になってまして、インデックスがこうずっとついてます。で、そこには全部体に関する医学の本のインデックスになってます。で、下の方はよく見てもらうと分かるんですけど、家庭の医学だやれ、このビタミンを取ればあなたは健康になるだとかいう健康に関する本がずらっと並んでます。で、これは今の悩める現代人の一つの典型であり、そこにコンピューターサウンドが入ってるっていうのが、この作品のコンセプトで、箱っていうか、その扉を開ける意外性っていうのを実際の本物の家で使っている扉を使って見せている作品です。つまりどういうことかというと、どこの家に行ってもその家の玄関を入るときに扉が大抵あります。開けた途端その家の
人たちの家族とかいろんな状況が分かるっていうのがあの玄関の扉だと思うんですけど、そういうそのものを利用した作品と言えると思います。じゃあ次いきます。次の作品はですね、これはあのレタース・トークというシリーズだと思うんですけれども、これはですね、二人の愛を金で買おうというシリーズです。それで一見握手してるんですけども、あそこの真ん中のところに、これが電子オルゴールなんですね。電子オルゴールになってまして、ここの蓋を開けます。こうやって開けます。そうするとまあ8曲ぐらい曲は入ってるんですけど、かなり皮肉な曲をたくさん織り交ぜて入れてあります。これがあの最初の頃の僕のいわゆる純然たるボックスアートです。じゃあ次いきます。ですね、これはやはり同じくその時に発表したものなんですけれども、これはですね、あのやはりレタース・トーク、話そうっていうシリーズです。そしてこの作品はですね、ここのところにモーターが仕込んであります。そしてこの白い部分にピンが出てまして、これがゆっくり2分間に1遍ぐらい回転します。そしてここのところにギターの弦がずっとありますけれども、ギター弦を弾きます。弾きますとこの鳴り子がダララーンダララーンと鳴ります。そしてですね、その鳴り子が鳴った途端、このギター弦にですね、細い糸でスズメやなんかにこうつないでありますから、それがバタバタと動きます。そして絶対に動けないのがここにいる動物たちです。これはいわゆる人間が食べるために飼育されている動物たちがこの中に入っちゃってます。それでこちら側は割り方自由に生きている動物たちで、人間の警告によってはさっと逃げてしまうことができる動物たちです。でこれは側面にスイッチがついておりまして、スイッチを押すとこのモーターが回ってギターを弾いて鳴り子が鳴ってと、スズメが飛んでこちらはサイレントでいるという感じですね。これもレタース・トーク、話そうっていうシリーズの一つです。じゃあ次いきます。ですね、これは自画像です。これはですね、やはりこの側面のところに見えないんですけども、スイッチがついてます。そしてこのスイッチを押しますと、この筆、このパレット、このお尻についている筆、それからこの筆が全て不可思議な動きをします。でこれはやはり花草のシリーズの中のサブタイトルが自画像です。で側面のこの部分に見えてるのは鏡で受けています。じゃあ次いきます。これは実はもう一組作品がついであるんですけど、これは洋臭、つまり西洋の匂いというシリーズです。シリーズというより作品ですね。これはですね、この箱の中に、これもボックスアートの一つだと思うんですけど、匂いが入ってます。この匂いというのはかなり強烈な匂いで、普段はこうやって密閉されてます。そしてこの蓋を開けると、これが閉じるんですけど、この蓋を開けますとジャーっていうまず音がします。そしてじゃあちょっと次のスライド行ってください。ですね、ここのところにスイッチがあります。これを来た人に押してもらうと、ここの黒い部分がファン、要するに扇風機みたいになってまして、この中の匂いをダーッと出します。そうするとものすごい匂いが充満するという作品で、つまり西洋っていうのは匂いを完全に密閉してしまう文化だと。そしてもう一つこれに対としてある作品が和臭、つまり日本の匂いというやつで、これはボチャンといって、いきなり行ったら匂いが跳ね返ってくるってやつで、これはですね、残念ながら35ミリのスライドが僕は今持ってなくて、大きなスライドしかないのでここに見せられませんけれども、これは洋臭和臭という日本の文化、つまり匂いと共に生活するのと、匂いを密閉してしまう洋臭、つまり西洋の文化の便器における大きな違い、これは未だに日本が
こういう便器になったとしても続いている一つの大きな要素ではないかと思ってます。そして和習の方を僕は愛してます。次行きましょう。これはちょっと美術館でやるのはちょっと危険だと思ったんですけれども、思い切って出しました。これはですね、皆さん知ってるかどうかわからないんですけど、この本、これはですね、美術年鑑という本です。これはですね、知らない人も多いかと思うんですけれども、美術の作品の値段を決めるような本なんですね。で、この本はどうやってなってるかというと、美術家、つまり作家の方にこの本屋さんから手紙が来まして、そしてあなたは号って言うんですけど、はがき代の大きさをいくらで売るか、そういう手紙が来ます。そしてそれに返事を出すと、もちろん返事とともにお金を払うんですね。そうするとこの本に載せてくれて、いわゆるその画商さんが売ったりなんかする一つのベースになるものですけど、この本はいくらこちらが払ったかによっていくらにでもなるという大変に不真面目な本です。僕は真面目ですけど、これは不真面目です。そしてこれをバーベキューにしてしまったんですね。実際に本当に燃してしまったんです。そして串刺しにして燃して上にチキンのバーベキューをつけました。そして日本の旗を立ってます。これは日本の悪しき 悪いね、美術の習慣だと僕は考えたので、こういうふうにしちゃったんですけれども、で、上のチキンという題なんですね。チキンというのは英語のスラングで卑怯者とか弱虫とかいう意味ですね。 His chicken というと彼は弱虫だとか卑怯者というような意味でスラングです。で、チキンをつけて本当にこれは焼きました。そういった作品で、これを見に来たこの出版社じゃない出版社の人ですね。その出版社もこういうのを出してるんですけど、その人が言うには、ああよかった、うちのじゃなくて、こういうふうに言いましたね。大変よかったと思います。じゃあ次に行きましょう。この作品はですね、お弁当が出てきます。お弁当はあれは本物です。本物を樹脂で固めてあります。したがって今は黄色く変色し、なおかつ天ぷらの部分のおつゆが出てきています。これは何年前ぐらいかっていうと、だいたい6年か7年前のものなんで、かなり黄色くなってます、飯の方も。で、これはどういう作品かというと、これはミシンの台なんですね。かなり古いものなんですけど、ここに箸がありますね。これがスタックされてます。スタックっていうのは取り付けられてあって動かないようにされてます。そしてここに針が見えると思うんですけど、これがアフリカのタイムなんです。アフリカのタイムに合わせてありまして、12時とか7時ぐらいになると、ウェストミンスターチャイムというグリニッチなんだったっけ、天文台がやってる標準時の、ウェストミンスターチャイムというのが鳴るようになってます。つまりご飯時に鳴るようになってるんですね。これはどういうのかというと、日本は割り方飽食でみんな分かんないかもしれないけど、同じ時期に生きてて食べ物がない国っていうのが今実際にあるわけです。それに対する一つのテーゼというか、それに対するその、僕の言いたいことなんですね。つまりお箸はあっても食べ物はないと。お箸はこれは完全にねじ止めされちゃって使えない状態っていうのが今のアフリカで、今僕らは分からないけど実際に起こってるんですね。それに対する一つのテーゼです。じゃあ次いきます。これはですね、題名ちょっと忘れちゃったんですけど、ミュージシャンっていうんだと思うんです。そしてですね、これはこの辺のところに五線がずっと並んでおりまして、この芸術館も音楽があるんですけど、この五線譜がちょっとよくわからないんですけど、これはオタマジャクシの本物のオタマジャクシになったり、カエルになったり、トンボになったりしてます。でずっと五線紙がずっとありまして、これは曲はバッハの曲をかなりもじってやってあります。そして裏のこの部分が鏡で受けてありまして、鏡を湾曲してあります。でギターは本物のギターです。でこれは筆ですね。
ミュージシャンって、これはかなり大きなもんで、高さが180センチくらいあります。じゃあ次いきます。これはその対の作品で、あのさっきの胸のとこの対て、これがお尻です。これはですね、毎日じゃないな、2分間に1度ぐらいずつギター音がビロンビロンって鳴る作品です。これもやはり鏡で受けたって、実際見る人がこの中に入ってしまうというような作品です。では次いきます。これは割り方好きな作品なんですけど、百叩きって言います。これはですね、このなんか親玉みたいなボスみたいなのがですね、これがですね、ここの脇にあるスイッチを押すと、この手とこの手とバシバシ叩きます。首を振りながらバシバシ叩くよね。こっちが鐘でこっちが太鼓です。もうビシビシ叩かれます。百叩きっていう台なんですけど、これは僕としては一つの権力図として作りました。こいつが親玉ですね。そっくりな顔したようなのが、これが古文なんですけど、これがいずれこうなるんですね。この権力図っていうのは世界各国どこでも同じです。トップがビシバシ叩いて、下のもんがぐっと耐えて、いつかこうなろうと、ここになろうというような作品で、大変好きな作品なんですけど、これはアフリカでもヨーロッパでもアメリカでも日本でも同じ権力図だと思ってます。百叩き、ハンドレッドパッシングって言います。では次いきます。これはボックスアートじゃないんですけど、これはですね、橋桁の下と言います。つまりジャンクですね。要するにみんなが使ったものの残り、つまりこれは橋桁の下に生活していた人々が使ったんだけど、なおかついらないと捨てて残していったものです。つまりジャンク中のジャンクと言えます。それをですね、匂いとともに樹脂で密閉してしまった。で、この中には生活の匂いが大変入ってます。で、僕らが忘れてしまった生活の匂いもこの中に入ってます。それを樹脂で埋め込んでしまったという作品で、橋桁の下と言います。次いきます。この作品なんですけどね、はい、釘がたくさん並んでるんですが、これはどういうことだったんでしょう。つまりですね、この橋桁に下に住んでた人はですね、この釘じゃないんですけれども、釘を使ってですね、簡単な小屋を作ってたんですね。で、その釘っていうのがやはり一つのこの生活者のポイントになってたと見てたんで、じゃあっていうんで、その釘自体はですね、もうベニヤについた状態なので取れなかったので、僕が新たに釘でこの生活者を囲ってみたというところですね。なるほど、わかりました。これはですね、ザ・ペインティングって言います。これは僕が使ってた油絵の具と筆とパレットをですね、これでこの作品でいくとちょっと分かんないんですけど、この部分にクリップが見えると思います。4つ分かりますね。つまりキャンバスクリップって言って、キャンバスを2枚重ね合わせるものですね。で、これ実際に2枚重ね合ってます。そしてこちら側の今このイメージのところは裏の面です。タイトルは The Painting って言います。つまりキャンバスの表面を使ったわけじゃなくて、裏面を使った作品で、これでちょっとの間は油絵から離れようと思った、かなり油絵に対する何かこう嫌な感じを持ってた時期だったんだなというふうに自分では思いますけど、作品自体は割り方はいいんじゃないかなと思ってます。じゃあ次いきます。ですね、ザ・ペインティングはですね、かなり古い作品で、やっぱり10年ぐらい前だと思うんですけども、発表したのは、1983年だと思います。次、これはですね、箱入り娘、危険な娘なんですね、箱入り娘は。これは箱の作品です。
でこれはですねマネキンの手を使いまして樹脂でですねガラスそれから瓶の破片いろんなものをこの中に埋め込んでですね絵文掛けにかけた状態で箱に入れた作品で箱入り娘です。これはですねやはり脇にスイッチがついてましてスイッチを押すとですね、かなり卑猥な曲がかかってまいります。これも鏡で受けてましていろんな角度によっていろいろに見える作品で箱入り娘っていうのは日本独特のものですから他の国に箱入り娘はないんでましてこれ箱に入っちゃってますから本当に箱入り娘だなと思ってますけどちょっと卑猥にちょっとブラジャー的なのが見えたりなんかするところがまたいいんじゃないかと思ってます。じゃあ次いきます。はい、いいですか。はい、この中に入れたいろいろなものがありますよね。はい、それはどういう意味で。うん、あのガラスの破片というのはまずちょっと危険性があるということと脆いということとそれからそのまあ一つこういうふうにすると綺麗だつまり箱入り娘の、まあ、一つの典型じゃないかと思ってやってるんですけど。なるほど。あ、次はこれはもうすごく好きな作品でタイトルは可愛いベイビーって言いますプリティリトルベイビーです。でこれもやはり脇にスイッチがありまして押すといきなりものすごい 大きな音で可愛いベイビーっていう曲が可愛いベイビーって入ってあります。かなりあのもちろんあの英語で入ってるんですけども日本語でも次に入ってるようにしています。で中にテープレコーダーを組み込んであります。なぜ僕がこういうふうにしたかっていうとこの作品はこの人形がありますね。この人形が捨てられてたわけです。でこの人形はですねよく見てもらうと分かるんですけどかなり古い人形であってとってもこれを持ってた人が大事にしてたっていうのが分かるんですね。つまり縫い目がありますね。こういうふうにいっぱいもうこれもうあらゆるところを縫ってるんですね。毛もですね取れちゃってるんですけどかなり埋め込んでるんですね自分でボンドを使って。でこの辺のところもちゃんとイヤリングみたいにしちゃって自分でこうやってるんですね。これ全部自分でこうつけたんですね後で。これはもうこの人がいかにこの人形が好きだったかっていうのがもうすぐに分かったので僕はすぐに拾ってですねこの入れ物に葬ってあげました。捨てられてたものだったんですか。そうです。で実際これを持ってた人は本当にこの人形が好きだったんだなと思ったんで一つやはりちゃんと葬ってあげなきゃまずいなっていうんで作ったのがこの作品です。タイトルも気に入ってます。可愛いベイビーですじゃあ次ホームルっていうのと作品を作るっていうのが同じになってるところが面白いですね。何ですか。あのホームルというのとねあそんな同時に作品を作るということになってる、これやっぱり一つのセレモニーだと思うんでそれを作品化しちゃうっていうのはやはり僕らの目だと思いますね。じゃあ次行きましょう。次はですね割り方のやはり箱に近いんですけれども次のシリーズとして僕が持っているシリーズの中でブロイラーのシリーズというのがありますけれどもこれはですねもう餌を与えに与えて身動きできなくなった鳥です。言ってみれば本当はチキンなんでしょうけど鶏なんでしょうけどもまあ別に鶏に限らず作ってみた作品でザ・ブロイラーって言います。これも好きな作品の一つで材質的には羽はガラスで作ってあります。それからこれは実際の鳥かごですね。じゃあ次いきます。これはタイトルはザ・ペット。これはですね脇にですねやはりスイッチがあってこのペットが足を動かしこの尾っぽを動かしこの頭を振りながらギャンギャン鳴きます。で実際これは壁面にかけるとスイッチを押すとこの箱自体も動きます。つまりこのペットはこっからはもうどうもがこうと出れないんですね。ザ・ペットです。次いきます。これは、まな板に乗ってしまった深海魚って言います。いずれ僕らの食生活っていうのは深海魚を今ももう食べてますけれどもどんどん深海魚が身近なものになっていくはずだということを想定して作った作品です。
でこれは発光ダイオードをこの目のところに使ってまして、これはパーマネント、つまり永久に光る目になってます。これはこのフォルムは、まあ、あの面白さで作ったものですけれども、このまな板はもうかなり使い古したまな板を使っています。まな板の上に乗ってしまった深海魚です。では次いきます。次行く前なんですけどね、ええ、深海魚っていうのじゃなきゃいけないんでしょうか。つまりその浅い海のものではなくて、どうして深海魚、深い海の魚なんでしょう、うん、まず一つにはこれから の, あの海洋の方では、つまり漁業では深海の方に行かざるを得なくなってくるだろうということと、近海ではまあ養殖物が多くなってくるだろうということと、それからもう一つ重要なのは、深海魚っていうのはフォルム、つまり形がですね、自由に想像できるからです。別にいてもいなくても構わないんで、で僕はだいたい下手なんで、もしこれアジなんてやったら、あ、これはアジじゃないって言われちゃうんで、あんまり味がないといけないんで深海魚にしました。次、これはですね、豚が見えますここに鐘みたいな缶詰開けるやつなんですけど、見えます。こちらに包丁があります。ここに顔があるんですけど、これはタイトルはブッチャー、つまりいつもこの人は豚を殺してる人なんですね。だから目はもう飛んでます。殺すってことに対してはもう慣れてますから、もう目は上の空で、飛んでます。スイッチがこの脇にやはりあります。スイッチを来た人が押しますと、この手、こちらの包丁、バタバタここを叩きながら動かします。つまりこの豚を切っちゃうんですね。で首はバンバン振って、なんか得体の知れない言葉を喋るようになってます。でこれはブッチャーっていうのは実に悲しいもんで、いつも豚を殺してなきゃいけない人ですね。その人の気持ちっていうのは何だろうっていうことと、これをスイッチ押してしまった人っていうのはもうブッチャーにはなれないだろうなっていうのもあって、それからもう一つですね、これはですね、とてもずっとスイッチを押してると悲しくなってくるような作品です。つまりこの人は人間なんですね、擬人化してますけど、それがいつも動物を殺さなきゃいけないっていうのは、一体この人は何なんでしょうっていう感じですね。じゃあ次行きましょう。これはですね、やはりお弁当シリーズの一つなんですけど、宝飾幕の内って言います。これは今の日本にぴったりなんですけど、大きな太巻きの寿司、これがハンバーグでサンドイッチって、後ろにステーキがあります。つまり日本の伝統的な寿司ですね、これがですね、ハンバーグにサンドイッチされてしまう、つまり寿司バーガーになってしまって、後ろには大きなアメリカンステーキが構えているという作品で、これはですね、日本の一つの文化が、まあ一つはアメリカかもしれませんけど、アメリカにサンドイッチされて、後ろにステーキが待ち構えてて、包丁で今ステーキを切り始めているというところですね。これは宝飾幕の内って言います。これはかなり大きな作品で、1メートル以上あります。1メートル20センチの90センチぐらいな作品です。じゃあ次いきます。これはですね、さっきの深海魚と同じ深海鍋という作品で、鍋物ですね。これは美味しいかと思います。用事がもうあらかじめついてますから、まあ、歯に挟むこともないでしょう。だいたい深海魚ってこの目が大きい、目が飛び出ちゃうって、腹綿が出ちゃうっていうか、内臓が出ちゃうというのは特徴ですから、それをそのまんまの形で生かした深海鍋ですね。じゃあ次いきます。ですね、次からはですね、これはですね、商業スペースに対する僕のアプローチとしてですね、これから少し見せます。これがですね、1983年だと思いましたけど、こういうその商業スペースに最初の頃だと思う、おそらく先駆的な役割を果たしたと思いますけれども、壁画を持ってきました。これは場所は六本木のですね、ハードロックカフェというところです。これが
引き金になったかどうかは分からないんですけれども、このあとたくさんの美術家がですね、商業スペースの方に参入してきて、今はお店やなんかに美術家が入る、アーティストが入るっていうのがごく普通になってしまいました。でもこれは一番最初の頃の作品、つまりそういう美術家が最初に入った作品と言えるかもしれません。次いきます。これはちょっと作ってるとこなんですけど、作ってる間は例のキングコングに服を着せて作りました。これが今は髪の毛がないんですけど、一応あった頃ですね。だから83年ぐらいですね。僕は高所恐怖症なので、だいたい2段目で、上の方は若いアシスタントの人にやってもらいました。これは大変怖かったですね。12メートルぐらいあるんですね、これ。じゃあ次いきます。これはですね、メニュー、ここがメニュー、ここが階段で、ここからハードロックカフェに入ります。で、手すりのとこにワニがいます。このワニというのは、今この目の部分見てもらえば分かるんですけど、これは塩ビ管が通って、塩ビ管というのは、まあ、要するにこういう管なんですけれども通ってます。そして雨が降ると、ここずっとこの赤い線ずっと伝わってきて、この塩ビ管から涙が出るようになってるんですね。これはですね、雨が降るとこの店入んないんで、かわいそうだからってして作りました。じゃあ次行きましょう。これはですね、やはり商業スペースなんですけど、銀座の松屋のですね、一番大きなショーウィンドウで、2m×6m ぐらいあるショーウィンドウで、銀座の中でも最も大きいと言われているショーウィンドウです。そこのところにですね、もうガラス面に直接ですね、作品を描きました。そしてここのところちょっと文字が見えるんですけど、覗き穴が3箇所あります、探してください、あります。じゃあ次行きましょう。これは夜です。今のは夜です。これは昼間なんですけど、なかなか写真が、人が並んじゃってて撮りにくいんで、これが一番いい写真なんですけども、覗き穴こう覗いてる人がここにいますね。こっちも覗いてます。こっちも覗いて、3箇所あって、覗かせて、その銀座の通りの流れっていうのは、この今赤い線の通りずーっとこっちに人が流れていくわけです。それを縦に切って流れを止めちゃったというショーウィンドウディスプレイです。で、ショーウィンドウディスプレイとしてはガラス面に直接描いたのはおそらく初めてだと思います。じゃあ次いきます。これちなみに覗くと何が見えるんでしょう。これはですね、怪獣がいたりですね、ぐるぐる回るなんか得体の知れないものがいたりですね、しますんで、一箇所見ると次を見たくなるっていう作品です。だから土日の歩行者天国の時は完全に道をこう縦断しちゃって流れを止めてしまったっていう記憶があります。これもやはり商業スペースなんですけれども、4D という雑貨屋さんで恵比寿にあります。今はもう汚くなってしまって、オーナーがちょっとも掃除しないんで、もう汚くて見られないんですけれども、これは、リペイントした当時ですね。これもなかなか派手な店で、周り見ても分かるんですけど、すごいボロビルで、そこのところにたった8坪ですねの店を作りました。これはですね、安物雑貨を売ってる店です。で、この材質はコンクリートを使ってます。で、部分にこう分けてこう見てもらえば分かるんですけど、アトリエで制作しました。で、ここの部分はぐるぐるゆっくり回って蛍光塗料で光るように、この部分もそうです。ここが入り口になってます。で、これはやはり大変流行った店で、一時期かなり話題にはなったと思います。じゃあ次、この店の内部かなんかが映りますから、これがその店の内部ですね。まあ、こんな感じに売ってたわけです。で、次行きましょうか。これ全部手作りですね。この8坪は全部私が設計から、作るのからやりました。もちろんアシスタントの方何人か雇ってやりました。この部屋 のお弁当の乗ったテーブルと同じような形になってますね。そうですね、このお弁当今飾ってるテーブルにちょっと似てますけど、これからですね、この曲線類は、これが初めてだと思うんですけど、これだけ使ったものは、
これからお店にものすごく流行るようになって今はポピュラーになってしまいました。こういうのはオリジナリティっていうのはないのが日本なんで、みんなどんどん真似されてしまって今では僕はやりません。次行きましょう。これはですね、今店を作るまだ商品を置く前なんですけど、こういう足屋なんかは既製のものを使ってます。これは熊手ですけど、そしてこちらに見える洗面器なんかも、これはごく普通の家庭で使うボールを使ってます。そしてこの下に見えるの、これが樹脂で固めた、作品を、床に埋めてます。で、中にコンピューターが制御されてまして、常に時間とか温度とかそういうのが出るようになってます。じゃあ次いきます。これが大体その街並みなんですけど、街並みにドッキリっていう感じであります。じゃあ次、これが大体夜ですね。これなかなか綺麗なんですけれども、じゃあ次いきます。これは制作、それをその部分に分けて制作しているところですね。ちょっと前戻してくれますか、一つ。ですね、ここに今指がありますね。この二つ。これは僕はこの店のタイトルとして使いました。この店のタイトルはおはようって言います。なぜかと言いますと、この指がですね、手話、つまりハンドジェスチャーですね。で、挨拶を表しています。人差し指っていうのは人を表していまして、こういうふうにして右手と左手でこっくんとやると挨拶になって、おはようとかこんにちはという手話です。それをそのまま使って、この店のタイトルを、ここに唇がありますね、おはようって言います。で、もしこの店を、つまりその喋れない人たち、デフの人たちですね、が見たら、この指を見てきっとニコッとするんではないかなと思います。じゃあ次いきます。次の次いきます。はい。 4D っていうのはですね、フォーディメンショナル、つまり4次元という意味です。これは制作風景ですね。この頃は少しありますね、もうなくなってしまったんですね、残念ながら年で。次、これはですね、下北沢のコパンコパンという店で、これは若い女性に大変人気のある店です。その壁面にですね、これは漆喰なんですけど、漆喰をアレンジして壁画を作りました。これはですね、タイトルはですね、イージーゴイング、のんきだっていうようなタイトルにしてます。で、これのちょっとディテールを見てみましょう。次いきます。ディテールで漆喰の感じが割り方わかるかと思います。で、これは割り方、僕としては地味めに、店の邪魔にならないように商業スペースとして作りました。で、次いきます。フレスコなんですか？そう、フレスコじゃないんですけど、漆喰面に絵の具をですね、なんていうか染み込ますようにして描いたんで、なんかちょっと土壁みたいな雰囲気は出てるかと思うんですけれども、フレスコではありません。なるほど。これはもうディテールで、これは親の鳥かな。これはこの壁面にずっとこのようなものを描いたっていう一つの例です。どうぞ。ちょっとキラキラっと光ってるんですね。あれは得意のラーメンを使ってますね。はい、次。で、これは鳥の親子みたいのをずっと描いたりしてますけども、結構楽しい仕事でした。次です。次、これはですね、みんな知ってると思うんですけど、原木ですね。あれ、大丈夫だ。原木寿司ですね。これはですね、吉祥寺にあります。で、原木寿司のですね、一番最初、回転寿司の一番最初の店だそうです。それでですね、この元禄寿司の特徴はですね、まず握ってる人が暴走族上がりであるっていうことがまず特徴なんですね。大きな特徴、なんとみんな金髪に近い状態であるということと、みんな毛が立ってるっていうのがいいんですね、すごく。で、このサンロードっていう吉祥寺のロードは、
この前の通りだけで20万人ぐらい通るような繁華街なんですね。そこに元禄寿司というのがあったんですけど、あまりの汚さと、隣見えますね、ここのところミスタードーナツとか、その隣の隣辺に京樽とか京敵がいっぱいできてしまって、ここが左前、つまりダメになってしまったんですね。あんまり客が入らなくて、それで店を リニューアルするときに一緒に僕のオブジェ、この金魚の大きいやつですね、ここなんて言ったって暴走族が作ってますから、もう金魚以外ないんですね。これはあの店のオーナーはタイだと思ってるんですけど、これは金魚です。でこれ大体4メーター20ぐらいあります。でかいです。それで回転寿司ですから、この手がゆっくり回ります。こういうふうに回ります。それ以来ここは店は好調で、オーナーは未だにタイだと思って、タイが人を寄せてると思ってますけど、これはバイオテクノロジーで育った金魚に違いありません。味はといえば押して知るべし、一握りでこの握り寿司はできる、つまり一つかみでできてしまう速さ、これが受けてまして、おばあちゃんから子供までいつも混んでます。もう大変な売り上げだと聞いております。じゃあ次ちょっと回してください。これが手が今回ってる、ゆっくり回ってるのがちょっと見えるかと思います。でここがネオンで、このところに電球を配置してます。これも外なんで、まあサンロードっていうのはあの一応アーケードになってますけど、外なんで今頃はかなり色が退色してるかなとは思います。じゃあ次行きます。次はですね、これは1年半かけた仕事なんですけども、ビルを作りました。でこれはタイトルはエナというビルで、恵比寿のカルピスの真ん前にあります。ただこれはちょっと宣伝できなかったので一般公開はしませんので、写真もですね、あまり内部は見せることが今できません。っていうのはですね、ここにテナントビルなんで、入ってしまったそのテナントさんがですね、一つはあの阿部健章さんっていうデザイナーが入っちゃって、そこで秘密の服の裁断をやってるためにできないっていうことと、それから地下の方はワールドパーフェクトというアメリカのソフトのコンピューターの会社が入ってしまって、やはり秘密主義でですね、撮影させてくれません。したがってこれ撮影はミスりまして、私は持ってません。ではちょっと外観だけ見てみます。このようなビルです。今この車が置いてあるところたくさんありますね。これがカルピスの本社の前のところです。そこから写真撮らせてもらったんですけど、ここからは撮ることはできたんですね。でこのビルはですね、まあ、あのコンクリートの打ちっぱなしが主で、このタイルがですね、イナックスのタイル使ってるんですけれども、これは斜めにずっと入ってる5センチ角のタイルなんですけど、こっちから人が来た時とこっちから歩いてきた時と色が違って見えます。それから、光によってですね、色が違って見えるようになるタイルを使ってます。そしてこの窓が見えますけど、こっち、ここの面が2階であって、この面が3階になってます。そして今阿部健章さんはこの1階全部と2階の全部を借りてます。で4階5階こちら側がこのオーナーの住居になってます。このクライアントの住居になってます。でエレベーターが2棟あります。こちら側が、テナントさん、こちら側がオーナーの家に行くようになってます。で非常にあの植木が好きなんで、屋上に植木を植えています。で次ちょっと行きます。はい、エナっていうのはですね、このオーナーがですね育ったとこで、岐阜県だかどこだか分かんないんですけど、大津の辺にエナ郡っていうんですか、エナ郡っていうのがあって、そこから取りました。でもまああれはなんかあのエンジニアリングなんですか、ナショナルアソシエーションみたいな略みたいな感じで、あんまりピントは来ないんですけど、まあいいでしょう。これがあのそこの大体周りです。このビルを作るのに大体、僕は図面やなんか分かんなかったんで1年半ぐらいかかってようやっとやりました。これはあの普通の作り方と違いまして、模型から起こしていって、設計の方と一緒に相談しながら作りました。もうほとんど設計の方がやったと言ってもいいぐらいで、僕はもう本当にインテリアとかタイルの面とかそういうものを
中心にやりました、これでほとんど美術界から忘れ去られてしまったんですけど、1年半もかけてしまいました。これは地下1階地上5階の、だいたい250坪から300坪の建物です。で、予算的には破格の値段で大成建設がやったんですけれども、契約金で言って3億5000万ぐらいで作っちゃったという、信じられない。今だったら大変で、これ坪80万ぐらいなもんだと思います。今だったらだいたい150万ぐらいかかるんではないかというような材料と鉄筋の打ち方だと思います。で、このビルの大きな特徴はですね、これはですね、柱がないことなんです。このビルの中には柱が一本もないんです。つまり壁構造で5階建てということ、それからもう一つは空調がですね、壁の中に全部入ってしまって空調が全然出てこないということですね。これが壁構造の優れたところです。ただ壁の面は当然厚くなります。だいたい30センチから、50センチぐらいの壁面を必要とします。ただ建築自体は有効面積が非常に大きいので、きれいに仕上がるのが特徴です。ただ5階建てまでか、あの壁構造でやるというのは大変構造的に難しいと聞いてます。で、次いきます。これがですね、このビルの特徴の一つなんですけど、中庭パティオを作って、そこが全部駐車場になってます。つまり貸せる一番高い部分、1階の部分を全部駐車場にしてしまったという、いかにも効率の悪そうなビルなんですけど、実際問題として地下などは大変1階よりずっときれいに素晴らしいドライエリアがついています。ただ残念ながら写真は見せることができません。で、またここに見えるその私は、このオーナーの家、こっち側がオーナーの家なんですけど、犬を飼ってまして、犬の散歩の道路として作ってます。これ一周回れるようになってます。じゃあ次いきます。贅沢ですね。これが反対側から見た、こっち側が入り口で、こっち側今そのこの先がカルピスですね。まあこんなような感じの駐車場になってまして、パティオになってます。で、ぐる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 その人は回れるようになってまして、全てのテナントのところからパティオが見えるようになってます。そしてこの脇のところにエレベーターがあるんですけど、これ今度の、じゃあ次、これですね。これがですね、光の庭といいまして、全部下まで吹き抜けになってまして、下の方から上の方も、上の方から下の方もスコーッと見えて、全てのところに光が来ているので、大変このビル自体を明るくしてます。地下も地下とはとても思えないぐらい明るいです。ただそこにはアメリカの最高の会社である、コンピューターの会社であるワールドパーフェクトというやらしい会社が入ってしまったので、撮影はできません。じゃあちょっと次行きます。これがですね、その下の方から見たエレベーターの部分です。もちろんこういうその給湯器やなんかは全部私なんかがデザインして作りつけました。じゃあ次行きます。これがですね、オーナーが地下に持っている音楽室です。これはオーケストラホールになってまして、約30坪ぐらいあります。で、この上の吸音板っていうのが、これがここの特徴でして、可動式でいかのようにでも音を反響させることができるようになってます。で、ここのオーナーは夫婦とも、奥さんがピアノをやり、旦那さんがバイオリンを趣味でやるという人、奥さんの方はもうセミプロですけれども、で、ここで音楽を楽しむというふうに作りましたので、かなりここの部分は音の面だとかかなり気使って作りました。で、この吸音板もおそらくこういうものは今までなかったというものを作ってます。で、これは地下の一室にあります。これはオーナーの持ち物なので撮影ができたんです。じゃあ行きます。次はですね、全く違う、やはり建築に関わる作品というかものなんですけれども、これはですね、海中展望塔といいます。このここが、こっから下の部分が海に入って、こっから
上の部分が会場に出ます。この設置はですねガム島になります。でこれを作ったところは徳島ですね。でここへ行ってですね、僕はですねこのずっと螺旋階段にここのとこなって下に降りていくんですけれども、そこの壁画をやりました。でこれはですね一応今環境問題でガムとの折衝が難航してるみたいなんですけれども、予定としては今年中になんとかガムに持って行って来年あたりオープンするだろうと言われています。で、マネジメントは藤田観光というところがやります。でこういう海中展望塔自体、これは造船所で作ったものですけども、かなり大きなものです。実際には20メートルぐらいあります、上まで。でこれを、まあ、去年の12月ぐらいですかね、作りまして、僕が周りをずっと壁面をやりました。じゃあ次行きましょう。こういうふうになってまして、ここからこうずっと下に人は降りていきます。でこの窓の部分から先は全部海が、ガムに設置されればずっと海が見えるようになってますね。でここから入っていくところにまず、いろんな魚とかずっと僕は描いていったんですけれども、次でしょう。次、あ、こういうふうに螺旋階段になってるんですね。今ちょっと飛び魚みたいなのが見えますけど、次行きます。ずっとこう人間降りてくるわけですね。これはイザリウオっていう魚で、これは壁面に今ずっと螺旋壁面のところの一箇所に描いたものですけど、昔こういう魚がいたと言われる、要するに幻の魚ですね。この手でいざっていくという魚の原型みたいな魚を想像を交えて描きました。次いきます。これはですね、ガムは日本人観光客が多いので、女の人と男の人のフグのカップルを描きました。これはいかにも僕らが見るとあまり感じませんけれども、外国人が見るとすぐ日本人だなっていうのがわかるかと思います。どうしてかというと、フグっていうのを食べる国は日本しかありません。じゃあ次行きましょう。これは解剖図です。これも壁面にずっと書いてあります。これはいい加減な解剖図で本物じゃないんですけど、一応あの海中展望塔17メートルぐらい下らないと 海底に来ないので退屈だろうから、たまには解剖図でもあった方がいいんじゃないかってんで書いただけです。じゃあ次いきます。これは有名なナポレオンフィッシュというやつです。これもかなりの大きさで書いています。じゃあ次いきます。これはですね、マンボウですね。ちょっと似てないんですけどマンボウです。でこの部分がですね、この部分、これがスピーカーです。スピーカーを生かして使っちゃったんですけど、この部分から音が出ます。この金魚がオランダ獅子頭って言って、キョトンとしてますけど、ウツボはガムにいっぱいいるんですね。でウツボと日本独特の、オランダ獅子頭を鉢合わせさせてます。ガムと日本人ですけど、これは怖い顔してますか、こっちはキョトンとしてます。とてもいいと思います。じゃあ次行きます。これは書いてるところですね。これはタコクラゲっていうのを書いてます。タコクラゲって言います。これは実際にいますね。こんな形してるかどうかは、僕はとにかくデッサンが下手なんでよくわかりません。でも大体こんな形だろうっていうので書いてます。じゃあ次にちゃんとしたのが出てきます。どうぞ。これができたところですね。これがタコクラゲです。で次、これがサンゴのところにいる魚なのをバーッと描きました。これも大きさ的には2メートルぐらいになってるかと思いますけれども、壁面に描きました。じゃあ次いきます。で次はですね、最後のスライドになってきまいりましたけど、原美術館っていうのが、群馬県の伊香保原ミュージアムアークっていうんですけどあります。そこでですね、ここでやったような公開制作っていうのをやったんですね。この時は
豚を作りました。タイトルは錦豚って言います。それでですね、大きさはですね、だいたい6メーター80ぐらいあります。つまりこの部屋よりもうちょっと大きいぐらいな感じの豚で、だいたい人が立ってんの見ればわかりますけど、悠々立てるぐらいの大きさで、高さも2メーター50ぐらいあります。で、美術館の一室を使いまして、全部使って、公開制作をしました。じゃあ次行ってください。これが土台ですね。その土台、鉄筋で組みました。ちなみに花ミュージアムワークっていうのは、ここの建物を建てた磯崎新がやっぱり作ってるんですよね。そうですね、同じようにピラミッド、同じような、だからここと同じような作りと思って間違いないような壁面です。で、ここと同じようにこういうふうに壁が来てて、入り口っていうか、その次の部屋に入るところがあって、入るように、ここは一番奥の部屋です。これが今さっきの鉄筋に、粘土をずっとつけて回ったところです。で、ちょっと見えますけど、内臓部分も同時に進行して作っていってます。で、こっちに見えるのが、なんだろう、忘れましたね。公開制作中みたいに書いてあるんですかね。で、次、これができたところです。ボコッとできちゃったんですね、いきなり。本当は随分かかったんですけど、写真では3枚でできちゃいました。ですね、これはですね、原美術館が持っているコレクションですね。この周りにあるのは、これはエロだと思うんです。これは、誰だったっけ、ボロフスキーですね。すいません、忘れまして、ボロフスキーですね、ダンシングピエロだと思ったな。この輪っかがね、動くんですね。なかなかいい作品です。これピエロですね。で、その輪っか利用しましてですね、僕もですね、この豚の鼻を輪っか、こういうふうにしました。で、こっちが目立たないように、なるべくこっちの方が目立つようにしました。それでですね、これは檻に入って一番奥の部屋にボコッと来たわけですね。で、人間はここから入るようになってます。ここから入って向こうに行かないと、この美術館から出れないような感じになってます。したがって必ず人間がここの口から入っていきます。つまり見に来た人がこの中に入ります。そうするとですね、一人入るごとにこの豚が太るようになってますね。で、10キロぐらいずつ太るように、こちらに体重がどんどん乗ってきます。つまりこの豚は美術館で飼われたブロイラーの豚、錦豚なんですね。そして次行きましょう。だいたい大きさこんなもんですね。僕がここにいますけど、中はこんなもんで、ここをかき分けて、この変な唇みたいなとこからボコッと人が入っていくようになってます。では次行きます。これがその入ったところですね。ちょっとフォーカスはね、これが今の口から入ったところ、内臓ですね。内臓の部分、まあ割り方きれいにブラックライトで作っておりますけれども、実際かなり入った人は、キャーきれいだとか汚いだとか、これは何だとか言って騒ぎます。じゃあ次行きます。ですね、これはもうちょっと先進んだ内臓の部分になりますね。骨とかここにあるんですけど、いきなりホットドッグなんかも来てますね。はい、次行きます。これが後ろ側から見た図です。頭の方から人間がずっと入ってきて、この中入ってですね、ここが出口になって、ここから出てこちらの出口に出ます。この中はもうブロイラーの豚の世界ですから、全部柵に覆われて、ブロイラーの豚は首のところを柵でバシッとなってもがいてるところですね。で、ここの部分がマジックミラーになってまして、中入った人は外が見えません。だから中入ってお母さんと子供がギャーギャー言ったり、何をこれ変なのとか言ったり、これ何ママとか聞いて、ママがでたらめ答えてたりするのが全部外で聞こえます。でも中に入ってる人はそれを言ってて、外でこっから見てる人がいるっていうのを全く分からずパフォーマンスします。したがってですね、入った人が豚の中でパフォーマンスをしてしまうという豚なんですね。これはなかなか面白い図で、ここのとこに椅子を置いて座って眺めてると、人が入ってきて何か言ったり何か言って、誰もいないと思うといい加減なことみんな言いますから、
パフォーマンスもかなり面白くて、出た時自分が見られてるっていうのが初めて分かります。じゃあ次、これがですね、その窓側から見た図なんですね。ここが出口になって人間がここから出てきます。じゃあ次行きましょう。これが反対側から見た、大きさが大体分かるかと思います。じゃあ次行きます。これがですね、回帰がですね、終わり頃に近づくに従ってですね、もうこの豚は大きくなりすぎましてですね、ビーズ館では飼えなくなって、いよいよ出荷することになったんですね。従ってですね、その肉の部分、内臓の部分全部解体してですね、これからですね売りに出そうというわけですね。つまり、これは、なんていうふうに言ったか忘れましたけれども、競売、豚の身の競売ということで、最後の終わる3日間ぐらい、この会期が終わるときに一般に売りに出したわけです。つまりこの豚は人間を食べて大きくなった豚で、人間を食べて大きくなった豚を人間が解体してお金というものを媒介にして人間に売ったと。つまり人間のもとに血となり肉となるということですね。かなりのパラドックスかと思うんですけれども、次いきます。このようにインスタレーションして、この肉の部分をみんなに 1g 1円2円で売りました。じゃあ次いってみましょう。こんな風な感じですね。みんなバラバラにして吊るして、頭の部分はなかなか高いんで、予約がこういう風にいっぱい入ってきまして、すぐに目玉とかそういうの食べるのが好きな人いるんですね、多いんですね。売れました。じゃあ次行きましょう。だいたいこんな格好して売ったわけですね。これ肉屋ブッチャーの格好で、ここはですね、伊香保のグリーン牧場というところにありまして、実際牛を飼って、その牛をまたバーベキューなんかにして売ってるとこなんですね。これまた、これを豚にしたところが良かったんですけど、もし牛にしたらやらせてくれなかったなと思ってます。それはそのこの格好はそこからお借りした格好です。どうぞ。ここにちょっと量りが見えますけど、この量りで、量って、グラム売りしました。安かったのでかなり売れましたけどね。どうぞ。こんな感じで、この人ソーセージ買ったんですけど、嬉しそうな顔して買ってきましたね。じゃあ次、この女の子はこの鼻の部分を買ってやっぱり行きましたね。次行きますね。この子もそうですね。この子は安い身の部分を買いましたね。何にするのかちょっと分かんないんですけどね。で次、これで大体終わるんですけれども、これはですね、どっかで見たピラミッドがここにあるんですけど、この建物と同じ、磯崎新さんが建てた建物で、これは全部木造でできてます。なんか馬小屋か牛小屋のみたいな感じですけど、このピラミッドが何を意味するか私には分かりませんけども、この水戸にもありますね。ということで、これが僕です。で、僕のスライドはだいたいこれで終わります。どうもありがとう。ですね、じゃあそれじゃあまた明るいところで、だんだんと締めくくりの話にしていきたいと思うんですが、ちょっと椅子がないでしょうか。少し奥の方で中に進みいただいて、まだ数名大丈夫かと思いますが、ですね、真島さん、いろいろちょっと皆さんもそうだと思います。今日僕が実際初めて見せていただいた作品なんかもあるんですが、結構その作品の中にいろんな意味が盛り込まれているというのは大変よく分かったんですけれども、とりあえずですね、例えば今回、作りいただいたこの大きなお弁当ありますね。周りはお米で囲まれていて、真ん中に梅干しなんでしょうか、地球儀が入っています。それと右手の方に2つほど大きなお米の上に乗った豚のおにぎり、これは豚ムスですよね、タイトル豚ムス。
それとすぐこの隣の新ムス、これは心臓が乗った小さなお米をつけた、まあ、大きなおむすびなんですけれども、はい、このおむすび2点でここら辺のですねちょっとまだ意味あるんでしたらちょっと意味ね、うん、意味というかしら、まあ、あの意図というんでしょうか。まあ、あの端的に言ってしまえば命の重さみたいなもんじゃないですかね。あと向こう側はそのおそらく豚っていうのはあのこれから先どんどんバイオテクノロジーででかくなって、あの身の締まりはどうか分かんないですけど、とにかくある餌をやって今度はバイオで大きくしてそして食べるようになるんではないだろうかということで、米もバイオの米にしちゃったんですね。それでまあ恐ろしいことですけど、豚ムスとつけてはかりに乗ってますね。はかりで吊るされてるんですか。まあ、あの意味はあのいろいろその人によって考えてもらうことっていうのはあると思うんですけど、僕としてはまあ造形の面白さと、それからあとはあの非常にその米っていうのが時代を変えてる、その時代時代を変えてる非常にポップなものだと僕は判断しているので、それから豚っていうのはですねいろんな意味がありまして、錦豚っていうのをもし外人が見るとすると、豚っていうのは例えばあのヨーロッパの人たちにとっては非常に意味嫌われた動物で、どちらかというと非常に下賤な食べ物とされてますね。ところがアジアでは非常にその高貴なものと言われているところもある。で、豚っていうのは宗教上大きな問題がたくさんあって、その国その国によって、豚に対する考え方って違うと思います。で、日本の場合はですね、ほとんど無神教に近い状態ですから今、何が来ても怖くないですけど、豚が来ようが、鳥が来ようが、牛が来ようが、みんな食べちゃいますけど、国によっては随分違います。で、あの豚ムスにしたのは一番インターナショナルだから豚ムスにしたんで、それから米っていうのは日本にとっての一つの大きなエポックをいつもあの表出するもの、つまりあのいつもその時代時代によって米っていうのはあの大きな要素を占めてます。例えば昔だったら年貢っていうのがあってお金の代わりになってましたし、それからあとその米価っていうのがあって、それによって国のいわゆるその経済が左右された時期も多いし、今も、貿易摩擦なんかでみんなも知ってるように問題になってて、その時代を映し出すものとしては日常的であり、なおかつ非常にポップであって、僕らはポップ、ちょっと僕の場合はかなり粘り気のあるあのポップなんですけれども、日本的なポップなんですけれども、それには一番いい題材だということで、あの米を使って、なおかつバイオテクノロジーの米というのが未来がある、未来性があるということで使ったんですけれども、だからこちらは普通の米を使っているのは、つまり普通の米と命の重さというのはどうなんだろうっていう、ただたったそれだけのことなんですけれども、人によってどう考えてもらっても結構だなっていうのがあります。これはかなりリアルな米の感じかと思いますけども、これがはかりっていうか、まあ作ったはかりですけどバネばかりにあるっていうのは、まあ造形の面白さはもちろんなんですけど、一体何なんでしょうっていうところでしょうか。この大きなお弁当の方は、大きなお弁当の方はですね、これはですね日本の梅干し弁当からもちろん取りました。真ん中には地球があります。周りは大きな米ですね。これは梅干し弁当の美しさ、造形のもちろん美しさも僕らどうしても必要なところなんですけど、そのコンセプトというかその考えの美しさっていうのはありますよね。つまり梅干しをちょっとつまんである一定量の米を食べて、この弁当が全てきれいになくなるという、それはあのおそらく日本人が考えた異常な食べる時の美徳というか美しさだと思うんですね。でそれをですね地球に当てはめたらどうだろうと、つまりですね端的に言うと、今地球には環境破壊だとかもちろん戦争だとかあって、梅干しばっかり食べちゃうわけ、地球ばっかり食べちゃうと米がたくさん残っちゃって
地球は消滅しちゃうと。つまりこの大きな弁当箱が一つの小宇宙と考えてもらえればいいんですけど、宇宙と考えて、米というのは必要かくべからざる食べ物として考えてもらえればいい。というのはどういうことかっていうと、空気ですね。地球を取り巻いている空気で、この全体がお弁当箱が一つの小宇宙と考えてもらえば、宇宙の中で地球の一生というのはなるべく平和で大気とうまく融合してなくなれば、またきっと地球は蘇るだろうと。だけど今の状態でいけば梅干しを食べ過ぎちゃう、つまり地球を破壊しすぎちゃうので、大気だけ残ってこの地球はなくなっちゃうだろうというコンセプトで、この大きなあのお弁当箱を作りました。それからもう一つは、大きく、つまり米なら米を大きく見せる、地球はこれは小さくなってるわけですね。つまり拡大と縮小、拡大と縮小っていうことをすることによって、人々に与えるインパクトっていうのはそれぞれ違ってくるということで、この大きさにしてみたんですね。もちろんここの美術館の大きさということも考えて、やりました。これは本当にみんながたくさん手伝ってくれてですね、本当に平和のうちに作れたという作品で、僕も気に入ってます。行き先はどうだか、どこ行っちゃうか分かんないんですけど、それはなるべく壊さないで残ってほしいなと思ってますけれども、どうでしょう。とてもじゃないけど、壊すようなまではしませんから大丈夫です。大事に取っておきますけれども、はい、まあ人間がですね、3倍の大きさになったとき、つまりバイオテクノロジーで3倍の大きさになったとき、初めて食べられるんじゃないかなと思って、箸も用意してありますから、あなたの世代では無理かもしれない。もう一サイクルぐらい行ったときに3倍の大きさになりますからね、人間は。誰かがやってしまったら、うん？食べられなければ平和でしょう、きっと。食べられちゃうと怖いものがありますけれども、ただうまくこれがですね、融合して食べられていけば、地球っていうのは当然終わるわけですから、何年か後には終わるわけですから、非常にいい終わり方じゃないかなと思ってますけれども。余談になるんですけどね、はい、食べ物の絶対量っていうのが少ない時には生物は大きくなった方がいいっていうのは科学的にあるそうですけどね。ね、知らないですけど、難しいこと、だんだん難しくなっちゃうんだって。なんて言うでしょう、体重に比べて表面積が増えるみたいなんですよ。表面積が減るみたいなんですよ、生き物の大きさが大きくなると。で、表面積のが多ければ多いほど食べ物は、食料はトータルとしてはたくさん使うことになると、うんうん、だから恐竜の時代、いた時代みたいなね、ああいう大きな生物がいた時ってのはあんまり食べ物は消化せずに済んでいたらしいんです、うん、でだんだん小さなものがたくさん出てくれば出てくるほど、食料というもの、食料って言ってもいろいろで、僕らは魚を食べるけれども、魚はもっと小さいものを食べてますが、そういう食料の絶対量がたくさん必要になるらしいですよ。だから大きくなればなった方が食べ物が大事にできるのかもしれないですけどね。ああ、全然わかんない、全然関係ない話になりました。それでですね、またちょっと関係ある話に戻したいと思うんですけれども、真島さんの作品の特徴の、これはすごく大きな特徴の一つだと思うんですけれどもね、さっきまでお話しいただいてたような、なんかこう、見る人にとってそれがどう関係あるかはわからないんですが、見ただけでは必ずしも読み切れないものもあるんだけれども、何かこう意味のある形で作られていますよね、部品の一つ一つが、うん、美術にはそれ決して珍しいことじゃなくて、はい、特に西洋人の作ってきた絵画なんていうのは一つ一つ の、はい、描かれた部品に深い意味が込められているというのは歴史的にあるんですけれども、はい、でそういった意味が込められているということと、もう一つにですね、非常にこうカラフルな感じがやっぱりするわけなんです。あ、ね、普通の日本の美術家だったら使わないような、ショッキングな色ですよね、非常に鮮やかで、あるいはラメのような光るものを使ったり、大抵多くの日本の美術家というのは、別に現代美術の人とか古い古典の人とかって問わず、あんまりこうド派手なものというのはですね、どちらかというと嫌う傾向がある、おそらく日本の気候風土なんかにも関係するんでしょうけれども、それとあと材質的にですね、非常にやっぱりプラスチックカルという印象はあると思うんですね。これもやっぱり
日本人の一般的な作家なんかに比べて随分違うところだと思うんですよ。やっぱり渋めの木を使うとか、はい、あるいは粘土のような自然素材を使う人たくさんいるんですけれども、この人工的な印象を与える素材ってなかなか、まあ、みんな使いたがらないというか、本質的に出てこないのがよくわからないけれども、なかなかないですね。そういう意味では非常に特徴的に見えるんですが、この辺についていかがでしょう。まあそれは割り方の僕のアートというか作品の本質的なとこだと思うんですけれども、まず大切なのは美術家として他と違うっていうのがまず非常に大切なことなんですね。つまり今までの歴史をずっと見てきても今残ってる芸術家っていうのはいますよね。例えばみんなでよく知ってるゴッホなんかいると思うんですけども、ゴッホもその時代はあんな色を使う人がいなかったし、あんな筆致であんなものを描く人はいなかったわけです。その代わり全然売れなかったし、非常に厳しいその生活を送ったわけですけど、その当時1000円で売ろうと思ったって売れなかったんですけれども、今は50億だとか60億なんて死んでから言われて大変かわいそうな気がしますけれども、あの時代は普通は肖像画とか描いてて、あの人がああいう筆致で描いたのはやはり非常に不思議で、エキセントリックというか、みんなから排他されてしまうというか、こう嫌われてしまったような気がするし、実際そうだったと思うんですね。でもその自分のそのものを曲げないで最後までやってしまって、でそれは彼しかできない技法であり、彼のものだったから今100年を越して残ってくるということだと思うんですね。つまり美術家っていうのは何かっていうと、端的に言えば何とかして自分のものを作りたいと、自分しかできないものを作りたいということで、僕は僕の特徴としてそのこれからを見て、別にその初めからですね、そのアンティークに作る必要性はないと。アンティークっていうのは今僕が作ったものが使い込まれて、この米が基盤できて、なおかつ良ければそれがアンティークになるんであって、初めからアンティークに作る必要性っていうのはないし、それがアンティークと言わないと。それは僕は吉兆だと。で、僕の吉兆っていう人がすごく多いんですけれども、それは吉兆ではないだろうと僕は反論します。だけどもあまり受け入れてくれないんですけれども、今の大体美術の現代美術の主流というのは、この箱展を見ても分かる通り、大体初めからアンティークに作るものです。っていうのは人間の心をとてもアンティークっていうのは和らげてくれるし、まあ見てても違和感がないし、気持ち悪くないし、強くないし、それだしとてもまああっても邪魔にならない。でもアートっていうのは実際本当は違うんですね。あったら邪魔になると。この豚娘が家にあったらどうだろう。考えてみたときに、これはやっぱり邪魔で粗大ゴミになる以外ないだろうと。だけどもそれがどちらかというとアートだと僕は思うんですね。アートっていうのはすごく気持ちよく心地いいのも一つの形ですけれども、ものすごく気持ち悪くて、なんだこれはっていうふうに人に思われるのも大きなアートの形であり、それが何十年後何百年後に残るアートの一つの絶対必要条件です。つまり今まで僕らが見てていいっていう作品は、全てその時代ではアバンギャルドだったし、それまでなかったものなんですね。それだけしか今時代を超えて残ってないんです。だから今いろいろ日本ではモノ派とか、こういう傾向があるフランク・ステラに似てるとかジャスパー・ジョーンズに似てるとか言われて流行ってる作家の人たちもたくさんいるんですけれども、それは決して本当にその人のオリジナリティから出たものじゃないし、その人の生活から出たものじゃなく、その、まあ、ある意味で言ったらイミテーションなわけですね。それはその時代たくさん売れても100年後200年後にはもうなくなってます。で、我々はですね、なんとか残る作品にしたい。じゃあ自分の特徴は何なんだっていう時に、これは僕の特徴はやっぱりやばいことだなということで、色もなるべくド派手に、実はですね、本当はですね、シンプルにもできるんですけど、なるべく人が嫌がるように、
なんだこれはっていうふうに思われるように故意に作ってる部分も多分にあります。っていうのは割り方それが自然に出てしまうっていうのはこれはやっぱりちょっと僕も頭が変じゃないかなっていう時もありますけども、その頭が変であるっていうのがその一つの方向性を変える重要な要素だなっていうふうには思ってます。非常にインパクトが強いという点ではもうインパクト強いと思うんです。でおそらくそれは、言い換えればコミュニケーションの能力が高いことだと思うんですよね。少なくとも人を振り返させる、で何か伝えようとする、あるいは嫌な方にもですね感じさせてしまう、でそれが嫌悪感になるのか、あるいはもうちょっと愛情を持った反応になるか人それぞれなんでしょうけれども、でそれでさっきまでのスライドなどを見ながらもこれはやっぱりふと思うことなんですけれどもね、例えば難しいこと言わないでよ、難しくないです、すごく簡単なこと言います。元禄寿司ありましたよね、はいはいはい、さっきのね、はいはい、魚がくるくる回って、はい、さてあれが大阪にあるあるよね、でかでかいカニ、あれいいじゃないですか、ね、あの辺のものとじゃあ一体何が違うんだろうかとかね、それと例えばさっきの錦豚あたりも入ってみると入ってから出てくるまでいろんな物語があって、その仕掛けも面白いし、でまた豚の形も面白いんですが、例えばそれはディズニーランドとどう違うだろうとかね、だから作品の内容がですね、さっき言った僕の非常にカラフルであるということと、同時にまたプラスティカルであるということと、でまたインパクトが強い、であと基本的にこれはあると思うんですが楽しいというね、はいはい、でその辺を全部合わせていくとだんだんディズニーランドに近寄っていくなと、でこの辺とこのじゃあ実際アートの作品としてですね、美術館にこうやって置かれるものと、はい、じゃあディズニーランドのものとはどういうふうに違うんだろうっていうふうにお考えですよね。いや僕は本質的には同じだっていいと思ってるんですけれども、それはやっぱりその例えば、この作品がディズニーランドにあったって別にいいなっていうのはありますけどね。ただその言いたいことっていうのがその伝わればね、それでどこにあったってそれは美術館にあろうが、その元禄寿司の上にあろうが別に構わないんだって、その商業スペースとじゃあこういう美術館と分けて考えるかってさほど分けて考えないけれども、例えば元禄寿司のあの手が回転するやつやなんかはもちろんユーモアとそれから面白さですよね。それからそれがどのぐらいカニ道楽のカニと違ってるかっていうと、もうカニ道楽のカニの方が金をかけてるなっていうのだけが違ってて、あともう一つはね、僕自身がですねその回転寿司に対してかなり批判的に作っていると、で僕自身の面白さだけで作っちゃってると、で現代美術家というのはそんなに売れませんから、この豚蒸すとかこの新蒸すとかこの何ですか、この地球弁当ですね、ザお弁当ですね、これを買いたいなんて人はですねほとんどいないわけですね。そしたらどういうところで我々は生活していかなきゃいけないかっていうと、それは自分の意思が通ればですね商業スペースでも十分いいだろうと、つまり自分だけの北総笑みというのかな、そのつまりその大きな元禄寿司の 金魚の裏にはですねいろんなことが書かれてましてですね、もしもオーナーが見たらやばいなっていうのがいっぱいありますね。そういうその密かな楽しみも含めてお金をもらうわけですから、売れない分なんとかそういうところで補って次の作品を作っていくステップにしてますんで結構楽しいんです。だからディズニーランド的な部分もあれば、そうじゃない部分もあると思う。つまり例えばディズニーランドでこの豚蒸すがあったらやっぱりやばいね、これは必ずクレームがつくもん、ね、単なる楽しさだけじゃないから、でそういうところが大きな違いじゃないかな、やばいっていう言葉が結構キーワードですね。そうです、キーワードは謎解きしない方が面白いので、そのままにしておきたいと思います。ちょっと最後にですね、はい、ちょっと小さなお弁当がたくさん結果的には約200近くのお弁当が並ぶことになったんです、はい、
この辺のことをちょっと総括していただけるとまとめになるかと思います。まとめで、難しいな。ですね、これはですね、この会期中に、この箱展の会期中に、一般の方々がですね、僕の、ワークショップに参加してですね、作ったものですね。約200点ありますけれども、もう僕もびっくりするぐらいな作品がたくさんあります。それみんな、お弁当の中に一つや二つはですね、自分の思いだとか夢だとか嫌なこととかですね、本当は自分はものすごくやらしいと、ものすごくそのサディスティックであるとか窓であるとか、そういうものがですね入ってしまうんですね。一日目は大抵土曜と日曜やったんですけど、一日目は大抵ちょっと戸惑ってできないんですけど、二日目ぐらいになると何にも言わなくても、乗ってですね、その世界に飛んでしまうと。これはやっぱりいい作品ができる要素ですから、見ても分かる通り、別に僕はカラフルな色を使えといった覚えもないし、あんまり指導した覚えもないんですけれども、かなりのその人にとっておそらくその後できないんじゃないだろうかっていうぐらいな作品もかなりあると思うんですね。それでプロの人が見てもちょっとやばいっていうのがね、いくつかあります。それはちょっと言えませんけれども、僕はいただきます。これからの作品に生かしたいと思います。そのぐらいやはりこのお弁当講座で作ったものと、そのこのお弁当講座のこのイベントがですね、みんなの中に入っていったっていうことはとても成功だったと思います。ただお弁当というその日本独特のその箱の中にね、思いを込めて作ったと、ずっと残るそのお弁当、つまり食べられないずっと目で楽しめるお弁当としてはですね、僕は驚くぐらい成果があったんじゃないかなと思うし、作った人もこの中に何人かいらっしゃいますけど、おそらく思っても見ないほどいいのができたんじゃないかなと思います。で、お弁当箱っていうのは他の国にやはりこういう形のお弁当箱っていうのはないんですね。僕は見たことないんです。で、やはりその今まじまちゃん弁当シリーズとして僕はこれシリーズ化してますけれども、これは一つにはですね、今のファーストフードのお弁当、つまりどこの店で買ってもほとんど味が変わらない、パートで行って何時間か作ったら同じ味がポンと出てくるものに対する一つのテーゼであり、一つ一つがその人しか作れないものというのは永遠に残るというのはその時代を反映するものだから、これが来年再来年になってくるとまたお弁当の形も変わってくると思うんです。10年経てばずっと変わっちゃうと思います。だから記録としても残るし、文化としても残るし、この小さな箱の中に込められたその愛情っていうのは僕がこれ20年30年続けていったらきっと残るだろうなと、つまり他の人がやってないっていうのも一つの僕の大きなやる気を起こさせる原因なんですけれども、これでなんとか一つの僕の中の一つのシリーズですけど、いい作品作りたいと思ってます。で、この中からですね、いくつかですね、私はこれからちょっと利用させていただきたいなというのがあるんです。だけどその人には一銭も払いません、すいません。なるほど。ちょっと時間がですね予定より少し過ぎているんですけれども、申し訳ないことに、ここに座っている特権で勝手に話してしまいましたが、ぜひ、なんか聞いてみたいとか、聞かなくてもいいんだけど悔しいから話しておきたいとかいう、ね、難しい質問はダメですか。優しい質問で、あったらどうぞ。ここをちょっとばかりに何かございませんか。やばいな、あんまり難しいの来そうで、はい、じゃあせっかくですから全く関係なくなるんですけれども、臨死体験をしたことありますか。はい何臨死体験。臨死体験って言って、臨死体験わかんない、そういう難しい言葉使わないけど頼むよ何どういうこと。ですね、精神が離脱して、うん、例えば病人が、うん、死ぬ間際になって、うん、死ぬ時に、うん、精神が離脱して、うん、上から自分を眺めてるっていうこととか、あと
あつまり私は一回死んでもう一回生き返ったと、うん、であの世を見てきたみたいな、そういう体験のことなんですね。あの死に臨む体験っていう、リインカーネーションってやつ。そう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 、夢よりもっと現実に自分、もう一人の自分がいて対話してるとか、うん、あるかもしれないね、それは。あしょっちゅうあるのかもしれない、わかんない、そういうのあんまり。ありがとうございます。そういうその難しい言葉で言われるとわかんないんだよね俺。じゃあ、簡単な言葉でですね、何かちょっと話してみたいという方ございますか？大抵こういうふうに言ったときはないんですよね。皆さん恥ずかしがり屋さんなもんですから。ちょっとまだ時間があるんで、真島さんにはここに少しの間、まあ、15分なり20分なり残ってもらいますから、ちょっと聞いてみたいとかお話のある方は個人的に出向いてください。それで今日はちょっとスライドの枚数が、スライドプロジェクターを実はこの上からやったん、上から映したんですけれども、ドラムを交換しに上がっていくのが大変なもんで80枚に制限しちゃったんですね。本当はもうちょっとたくさん持ってきていただいたんですが、でそれでとりあえず特にお弁当箱の世界というレクションの割には真島ちゃん弁当シリーズのスライドはほとんど出てきませんでした。でこれは表にですね、チカチカ光ってるネオンのサインで作られているものがある、先も言いましたけど、 こちらが真島さんのお弁当の作品のシリーズになってます。まあ、これを、しげしげと眺めながら、ではとりあえず質問はないですね。嬉しいなこれで解散したいと思います。ではおしまいにしたいと思います。どうもありがとうございました。どうもありがとう。こっちの方にやってます。
ちゃんの海の不思議に
ってるんですかこれ。
ゃダメなのか。シクラメント。かわいい。あれとか、何や。ちっちゃいの釜に入れてみて。なんかそこら辺にゴキブリいるんだけれど、いいのだろうか。ねえ、あそこに雲が上がってるし、あれでギュッとかいって掴むの。面白いね。何？今重心やってる。うん？今重心。あ、そう。こういうのがあっていいね。可愛い。うん。
とりあえず